ナダでオフィス就職できたとのことですが、具体的な仕事内容を教えていただけないでしょうか。コープビジネスコースを選んだ理由を教えてくださいと。コープ留学から実際留学、受験取得できた方はどのぐらいいるのでしょうか。コープビジネスコースを選んだ理由を教えてください。どこのカレッジに通ってましたか。このコースで学ぶ方の有給インターン先はどのような仕事を見つけてきているのでしょうか。日本でしていた仕事と近いものをカナダにしている方が多いのでしょうか。そうですね、コープは、大学生で休学している人もいるので、ちょっと待ってくださいね。まずビジネスコースを選んだ理由は先ほどもお話ししたんですけど、自分の、前職の、やつと似ていたからです。なのでこの、日本でしていた仕事と近いものをカナダで探したかったっていうのがあるからです、私の場合。はい。どこのカレッジにか、カレッジの名前言ってもいいんですけど、めちゃくちゃ良かったら言ってもいいんですけど、なんかね、それもコープどうだったのか、もうすぐコープ終わるので、コープどうだったかっていう動画もまとめて出したいと思うんですよね。で、それで、なんか、私的にはめちゃくちゃ良かったっていうふうに思わなかったので、ちょっと今は伏せていきたいと思います。よし、気持ちが変わったら言うかもしれないです。このコースで学ぶ方のインターン先、どういうふうに有給インターン先はね、ギャップがあったんですけど、学校は、手伝いはしてくれますよ、レジュメのあれだったり。でも、そんな、なんか、こういうのがありますよっていうふうに言って 100% で、そこで仕事できるわけではないので、それはめっちゃギャップって聞きますね。仕事、有給インターン先がすぐ見つかるっていうのも難しいと思うんですよね。結局自分が就活するみたいな感じですよ。だから別に学校がサポートはするけど、あれじゃないですか。こうでやって1から10までやってくれるわけじゃないので。なのでそれはギャップですね。だから仕事探し大変なんですよ。だからインディードで探したんですけど、もうなんていうんですか、その日本人向けに打ってるとか移民向けに打ってるとかじゃないから、もうローカルの人とかが、応募するようなサイトで私も一緒に探さなきゃいけないから、もちろん全部英語ですし、難しいですよね。そこの中で日系探す。でもたまに日本語で書いたりしてるんですけど、日系の。なので、それを見て探すしかないです。もう特別これみたいなのはないので、もうそこから自分で、応募条件とかいろいろわーって見て、それでもビジネスの結構単語とか学びました。見るだけでも。今日別になんかカナダにいなくてもね、日本にいる時に見れるのそれってわかんないけど、なんかでもカナダ、求人、バンクーバー求人とか言ったら出てくると思うんで、興味本位で見てみてもいいですよね。そういうのたまにやったりしてます。私もちょっとなんか他の国とか気になったりしてるので、今そこのね求人とか調べたりしてますよ、たまに。なんか先にやっといた方がいいかなって、そういうのなんか知っといた方がいいかなみたいな感じでやってます。でもこうやってなんか具体的なのがあると私も結構答えやすいですし、私はできるだけそのために YouTube やってるっていうのがあるので、そういうのをどんどん答えていきたいなと思うので、もし何かあればね、コメントだったり Twitter の DM だったりインスタで、質問してできれば私はほぼ全部答える勢いでいきますので、そのあれはありますよ、その答えたくない質問とかは来ないですけど、でもできるだけこういうなんか力になれることは答えたいなって思うので、引き続きもしそういうのがあれば、お答えしてきます、動画で。なのでチャンネル登録もよろしくお願いします。動画が長引くということで第2弾にさせていただきました。なのでちょっと動画分けていきますね。とりあえず続きでやっていきます。だからコープだったりとか海外の仕事関連ですね、この動画は、続けていきたいと思います。コープ留学から実際受験取得できた方はどのぐらいいるのでしょうか。めっちゃ低いと思いますよ、これは。それ数値で出してないんでズバリこれみたいな感じのことは分かんないですけど、だって永住権申請できる権利を持つのって1年間は働かなきゃいけないんですよってなったら、でコープのやつってカウントされないですね。カウントされないんですよ。それもさ、カウントされないんかいってなりますよね。例えば1年のプログラムでインターンだったら、インターンの分は永住権で働いた分ってできないんですよ。例えば6ヶ月働いて6ヶ月働いてってできないのかいってなりましたよ。なので大体公立のカレッジ行く人が多いですね。もう永住権取りたいんだったら公立のカレッジ行くのが一番いいなって思います。それが効率的にもいいですね。お金の面でも結構抑えられるってもそれは高いですよ。だって現地の人と同じ金額ではいけないので、もちろん留学生価格の金額になるので、それで行くのがいいと思います。カレッジ、2年間行ったら3年出るみたいなので、勉強は大変みたいですけど、でも例えばね、なんかそうもう話ずれちゃうんですけど、例えば私のね友達とか映画関係のお仕事してたんですよ、日本でフリーランスで。でこっち来て、で飲食でだったらワークビザ出せるみたいになったらしいんですけど、そうしたら自分がやりたいこととずれてきちゃうじゃないですか。なんかそれ難しいなと思って、だからその人の希望だったらカナダで、映画のお仕事して、そこでも経験積み上げたいっていうことだったと思うので、
なのでね、そうやって永住権取った後に自分がしたいことするっていう人もいると思うんですけど、何を優先したいかですよね。自分のそのキャリアを積み上げていきたいのか、海外で本当にそれでも生活したいのかとか、優先順位にもよると思うんですね。自分の、仕事だけが全てじゃないと思うんで、自分がどういうふうな未来を未来のそのキャリアプランってのって仕事のことだけじゃなくて、そのどういうふうに生きていきたいかっていうこともあると思います。絶対永住権取りたいのかとかっていうのにもよると思うんで、はい。次、カナダでオフィス就職できたとのことですが、具体的な仕事内容を教えていただけないでしょうか。その仕事は日本での仕事と近いものでしょうか。私も事務職に興味があります。近いものです。近いもので探したので、具体的には海外のクライアントと、連絡を取ってますね。そこでなんて言えばいいんだろうな。前のお仕事は一般職だったんですけど、船の手配とか、貿易関係の書類作ったりとか、だからそれでそういう資格取ろうかなっていうのも考えたことありますね。なのでひとまずなんて言えばいいんだろう。アドミニストレーティブアシスタントって難しいんですよね。私のポジションがそれなんですけど、なんかいろんなことやりますよね、事務全般。はい。でもその会計の処理とかだったりとかもするので、でも貿易のね書類とかはもう通関もありますし、いろいろな規定があるので大変でしたね。そうだからちょっと貿易とは違うんですよね。今の、前はがっつり貿易だったんですよ。そういうふうに船の手配したりとか、日本から私はそのマレーシアとか、韓国、タイ、どこだ、たまにアメリカとかとクライアントやってましたね。今はもうクライアントはアメリカ、カナダが多いです。はい。次、なぜほのかさんはカナダでオフィス就職を達成できたと考えていますか。カナダ企業は外国人をスキルに期待するのではなく、人のキャラクターやパーソナリティで雇うという話を聞きましたが、本当でしょうか。どうなんだろうね。でもあればいいですよね。自分がその雇用主側として考えたときに、例えば経験持ってなくてもそれほど強いキャラクターだったりパーソナリティがあって会社に貢献できるっていうこと、それってだからさっきの話にも通じますけど、経験だけが全てじゃないと思うんですよ。会社に貢献できることって。経験がそれ分かりやすいから、そうやって応募求人とかに出してるっていうのもあると思うんですけど、だから別に応募内容にちょっとずれて例えば達成できてなかったとしても、経験が全てじゃないと思うので、それだけパーソナリティだったりとかキャラクターのことっていうのを伝えられれば、別に会社に貢献できるっていうのが大事なことだと思うんで、絶対それに、こうなるみたいなフォーマットってないと思うんですよ。自分がどういうふうにアピールできるか、それを自分で言語化できて伝えれれば、だって欲しいと思うわけじゃないですか。自分を売るって感じですよね、会社に。そうだからその言い方伝え方っていうのも同じ、人だったとしてもあると思うんですよ。そうなのでだからそういうのもあるんじゃないですか。キャラクターパーソナリティで取ること。なんで応募内容に全部その応募内容に満たしてなくても、ちょっと満たしてなくても、そういう面接でいい印象を残したりとかすると捉えたりするって話は聞かれたりしますね。だからその応募内容だったりとか経験が全てではないっていうことですね。はい。なぜ達成できたか。でも私の場合は経験があったからじゃないですか。近い仕事があったからじゃないですかね。あとはできることは全てしました。もうレジュメのブラッシュアップも常にしてますし、あとしかもね、日本でも就活結構インターンとかはねそんなめちゃくちゃやってなかったんですけど、めちゃくちゃ就活はでも頑張りました。100社ぐらい応募してましたしね。もうね心配性なんでめちゃくちゃ出したんですよ。出したというか、そのパーフェクトってないと思うので、やれることってめちゃくちゃあるじゃないですか。だからそれを全部やったって感じですかね。面接内容ももちろんめちゃくちゃ答えられるように、例えば100問とかバーって質問やって、それの回答も自分なりに考えてみたり、それを全部英語に落としてみたり、質問で聞かれそうなこと、例えばワードが分かんないと答えられないみたいなこともあるかもしれないから、そのビジネスの、単語をインディード見てみたり、私の業界の似ているところはその似てる、単語とかもしかしたら使うかもしれないじゃないですか。だから考えられることをやったりとか、あともちろん YouTube でそのインタビューの様子とかも見たりしますね。英語でのその感じでどういう感じだから、めちゃめちゃフォーマルな感じなのかカジュアルな感じ、テンションがちょっと分かんないのでとかっていうのもありますね。でもその面接もちょっと違うなって感じたこともあるんですよね。だからまたそれはまた別の動画でやっていこうと思います。そのどういうふうにオフィスジョブゲットできたのかみたいな、それリクエストめっちゃ多いので、やりたいことがねめっちゃリストであるんですけど、今もうやります。待っててください。絶対やるんで私は。今その編集とかもあって、なんか時間が全然追いついていかないんですけど、今やります。そういうのもなんか別で動画撮っていきたいなって思ってます。なので今のうちにチャンネル登録お願いします。で
なぜそうだからできること全部やったなって思う。でそれくらい自信がないっていうことはそれだけなんかちょっと負い目があるってことじゃないですか。自分がそれまでやりきれなかったみたいな。なのでもうやりきったな、私以上にやってる人っているのかなっていうぐらいやりました。なので面接の時も何でも質問してくださいっていう感じでしたし、なのでそのぐらいまでやればいいんじゃないですかね。経験もあって、こういうふうに会社で貢献できますっていうことを、自分なりにどういうふうにアピールしたらいいかなっていうふうに考えてで伝えたりしてましたね。もう大変でした。もう大変です。就活ってなんか面接の時とかもドキドキしますしね。もちろん英語だとで今オンラインだったりとかするからテンションがつかめなくて大変わかんないんですよね。そのどのぐらいかしこまった感じなのかとか。次、自身によってどんな化学反応が組織内に起こるか、どういい影響を与えるかを説明できたから就職できたのでしょうか。ほのかさんはどのように企業にアピールしましたか。はい、だからそこは結構似てると思うんですよね、日本の就活とカナダの就活。なので就活、企業にアピールするっていうことは一緒かなって思うので、どういうふうにアピールしたか。でもこれはね日本の就活でもやってた私なりのコツなんですけど、例えば会社の概要とか見るじゃないですか。で求めてる人物像ってもちろんあると思うんですよね。会社が出してるのでホームページとか行けば。でそれに人物像に合ったことを自分の中の強みをバーって引っ張り出してますよ。でそれをこうどういうふうに結びつけられるか。で結果としてどういうことが起こるのかっていうことまで説明するっていう形ですね。難しいな。なんかめちゃくちゃ簡単に言うと、例えば、主体的に働ける人を求めてますみたいなことがあったとするじゃないですか。会社が出していたとします。そしたら私が主体的に、行動して、何か結果を出しました。自分の人生の中で。そのエピソードを会社に伝えて、で結果こういう風になりましたってなったっていうことは、会社に入った時もこういう結果を出せますみたいな形ですね。だからそこに結びつけるって形です。なんかそれでちぐはぐなこと言っても意味わからないんで、会社がだってそれを求めてる人物像があるんで、そこに私は当てはまってるし、そこだからこういう風に、結果として出せますっていうことを伝えてましたね。その結びつける方式だから、強みっていうのは1個じゃなくてめっちゃあった方がいいと思います。めっちゃあるっていうか、弱みもそうですけどバーって出して、だから強み弱みバーってとりあえず出すじゃないですか。自己分析して、でそれに基づいたエピソードを紐付けとかですよ。であとはその会社とマッチするかどうかだから、っていう感じだと思うんですよね。だからそのオフィス関連の動画っていうのも、またいろいろ、例えば日本とカナダの就活の違いだったりとか、何社応募しましたとか、そういうこととかも今後出していきたいなって思うので、とりあえずね、なんかもう誰がどのぐらいやってるかとかって分かんないから、自分がやれることをとりあえずやりきるって感じですね。動画でドギマギしたりとか動揺とかしたら落とされるんでなので、こういう風なシチュエーションになるかもしれないって思うじゃないですか、不安っていうことは。それを全部潰していくって形ですね。だからどういう風にしたらいいんだろうって考えてネットで叩けば今いくらでも出てくる時代なので、その人のことを参考にしたりとか、私の動画がちょっとでも参考になったらいいなって思うんですよね。そうなので今後もそういうのを出したいと思ってますし、だから不安があるってことはそこまでやりきれてないっていうのがあると思うので、そうだから面接そうですね、英語でやるってめちゃくちゃ大変ですけど、でもまず日本語で言えてないと、それ英語でやるのめちゃくちゃ大変だと思うんですよね。日本語でもパッと出てきない時ありますから、日本語で全部落とし込むっていうのも大事だなって思いますね。なんかそれをでもそうやってなんか就活の時だけじゃなくて、そうやって自分のことを口で表現することって、海外で生活してても大事だなって思う時あるんですよね。やっぱりあと自分の感情とかっていうのを伝えないとあんま相手が、なんか理解してくれない時があるので、そういうのはやっぱり自分の人生の中でも今後生きていくかなって思うので、弱み強み出してみたり、そのエピソードを振り返ってみたり、なんかそうやって書いとかないとなんかそのエピソードとかってもういっぱいありますし、分かんなくなっちゃうじゃないですか。そうだからそういうのは書き出した方がいいなって思いますね。ちょっとパッとでも出るときに、なんかいきなりパッて言われて微妙なやつ出すよりも、なんかちょっと考えといてね、それ聞かれたときにそれ一番いいやつ出したいじゃないですかっていうのやったりとか、あと面接で何聞かれたかとかっていうのもまた出したいなって思うので、なので、動画見てくださってありがとうございました。役に立ったなって思った方、いいねと、あとチャンネル登録どうぞよろしくお願いします。Vlog が最近多いんですけど、こういう動画もまた時間があったら撮っていきたいなって思います。